校。あ、久しぶり。植物当番やってんだ。高校生になっても貞子は貞子だね。クラスで友達できた？いや、まだそんなに。ちょっと心配。大丈夫？いじめられたりしてない？うん、大丈夫。風早くんって人がいて、私にも気を配ってくれて。風早ってあの爽やかな？やっぱり有名なの？風早くんは爽やかなんてもんじゃないよ。爽やかさ 120%。 ううん、120じゃ足りない。びっくりするよ。爽やかが制服を着てるっていうか、全身爽やかからできてますって感じで。貞子、貞子。謝っときな。誤解されちゃうよ。え、謝る？褒めてるのに。今のはさ、どうやって受け取ればいいのかな。どうやってって、褒め言葉。了解。風早、早く。あ、今行く。戻ってくるからちょっと待ってて。今まで話す機会あんまなかったし。よかったね、誤解解けたみたいで。うん、私行くね。じゃあね。私はいつも誤解されるけど、風早くんは私が正直な気持ちを言ったら分かってくれた。嘘じゃないって信じてくれた。いや、よかった。え？俺実はさ、黒沼に嫌われてんだと思ってたから。嫌うだなんてそんなバカな。私は風早くんみたいな爽やかな人になりたいと常日頃思っていて。つうかさ、なんか誤解してるけど、俺そんな別に爽やかじゃねえよ。ううん、そんなことない。名字までもが爽やか。それ言ったら黒沼じゃん。私は黒い沼だよ。じゃなくて爽子。黒沼沙和子でしょ。名前知っててくれたの？知ってるよ、当たり前じゃん。あ、そうだ、肝試し。黒沼もちゃんと来いよな。